すごい、ここお花がビオラとかパンジーとかめっちゃぶら下がってます。素敵。なんかすごく広いところです。わお。ここもあったかいです。おフクロウルヤン生きてます。見てますあ、警戒してます。キューちゃん、キューちゃん、おいで。ここにもいました。寝てるよ。山ちゃんとチャーちゃん。2は寝てます。ヤギがおります。おーい、餌待ってます。餌持ってない。ファームさんでは息子さのふいりと紅いちごを買いました。
続いて来たのは田中園芸さんです。わあ、多肉ちゃんいっぱいあります。みんな綺麗。太陽いっぱい浴びてんのかな。みんな可愛いね。こちらタイプも一寸もいます。あら、これも可愛い。見て、可愛いね。お肉園さん。